星の銀河。あるところに心の優しい女の子がいました。お父さんとお母さんはとうに亡くなり、貧しさに暮らす家もありません。とうとう着ているものとたった一つのパンのほかには何もなくなってしまいました。きっといいこともあるわ。女の子は希望を捨てずに歩いていきました。野原に行くと貧しい男の人に会いました。お腹が空いてたまりません。何か食べ物を恵んでください。女の子は男の人にパンをあげますが、神様のお恵みがありますように。また歩いていくと小さな男の子がやってきました。頭が寒いよ、かぶる帽子をちょうだい。女の子はかぶっていた帽子をあげました。しばらく行くと小さな女の子が寒さに震えていました。女の子はコートを脱いであげました。どうぞこれを着てちょうだい。次に会った子は下着しか着ていませんでした。どうか服をくれませんか。女の子は服を脱いであげました。あたりが暗くなった頃、女の子は森に着きました。森の中で裸の子に会いました。何か着るものをくれませんか。女の子が着ているのは下着だけです。もう暗いし誰にも見られないからいいわ。女の子は下着をあげました。神様のお恵みがありますように。女の子にはもう何もありません。たった一人で立っていると、空からキラキラ輝く星が落ちてきました。わあ。女の子が見とれていると、地面に落ちた星はすべて銀河になりました。その上、女の子がいつの間にか新しい洋服を着ていました。夢じゃないかしら。それから女の子は一生幸せに暮らしました。Thank you.